東京理科大学理学部第一部科学科の教授を務めています田所誠と言います。科学科の特徴なんですが、教員と学生の距離が非常に近いということが挙げられます。授業とかテストとかわからないことがありますと、終わった後に学生たちが退去して教授の研究室に質問に来る、そういう学科だと思ってください。科学科では無機化学、有機化学、物理化学という専門3科目に加えて科学教育の専門家がいるというのが科学科の特徴になります。その中の無機化学の分野に属します。実は科学科の無機化学といいますのは、周期表の全元素をターゲットとして研究を行っている、そういう分野になります。例えば皆さんが高校時代に作園、そういうものを皆さん勉強したと思いますが、大学では作体と名前が変わります。作体と言いますのは、金属イオンがあるんですけど、金属イオンに有機物の洋服をコーディネートします。そして金属イオンの性格や性質というのを役に立つように変えていく、そういう研究が私たちの研究になるわけです。また水の研究っていうのがあるんですが、これは2ナノメートルっていう非常に小さい穴の中に水を入れると、実は普通の水と違った性質が現れてくる、そういう研究を行っています。水の研究と言いますのは、実は科学の分野に限らないで、工学や、薬学ともいろいろ連携できるということから、東京理科大学ではウォーターフロンティア、研究センターというのが存在しまして、分野にかかわらず研究できるというのが非常に研究にとって有益であると感じています。皆さんはメタンハイドレートっていう、そういう言葉をご存知でしょうか。これはメタンというエネルギーが非常に海の非常に下の方、低温高圧ですねのところでしか安定にならないということなんですが、我々のそういう単結晶の中に水を捉えることで人工的なガスハイドレート、しかも室温で安定なガスハイドレートが取れるのではないかとして期待しております。世の中の不思議な現象というものが理論的に理解できることに魅力を感じます。科学を学習すると、物質の性質だったりとか構造が理解できたり、新しい物質を合成できたりするところにとても魅力を感じています。科学を専攻した理由は、幅広い研究領域を自分の興味のある分野だったりとか将来のキャリア目標に向かって好きな専攻を選べるのではないかなと思ったので科学科を選択しました。研究室を見学させていただいた際に、とても雰囲気が良くて、ここだったら楽しい研究生活を送れるなと思って選びました。研究室配属が4年生であるんですけど、それまで その講義とか授業を受けていく中で、田所先生だったりとか無機化学の先生の授業を受けて、無機化学の方がなんか面白そうだなと、それで無機化学にしました。私は目に見えないサイズの穴を持った化合物を合成して、その穴の中に取り込まれた水の運動を解析しています。で、当研究室で合成しているそのナノスケールと呼ばれる穴を持った化合物に取り込まれた水っていうのは、一般的な水とは異なった挙動を示します。例えば冷やしていくと外側から凍るような特徴があります。さらにその水っていうのは運動性の違いから、酸素からなる階層的な構造を持つということが分かっています。私はその階層性というものを分光学的に証明するということに取り組んでいます。
並木くんはそこに水だけを取り込んでるんですけど、私は電解質溶液だって言ったそのイオンに電離するような溶液も取り込ませて、そうするとちょっとその水だけの結晶とは構造が変わったりとか、凍る温度とかが変わったりとか、その性質が変わるっていう方を調べています。ナノスケールの中にその何かを取り込めるっていうのが、例えば持続可能なエネルギーだったらメタンを取り込んだメタンハイドレートとかが挙げられるんですけど、メタンハイドレートは、低温高圧下でしか安定的に持続できないんですけど、私たちの結晶は常温、常圧化でも安定的に使うことができます。受験勉強っていうのは、とても長い戦いになると思うんですけども、そこで得た経験とか知識っていうのは、もう大学に入ってからも本当に大事なことだったんだなって感じる部分がよくあります。なので、体調に気をつけて後悔のないように頑張ってほしいです。それにプラスしてなんですけど、やっぱ科学科を目指す子だったら、科学の実験とか研究っていうのは一人じゃできないものだなって私も今つくづく感じてて、いろんな多くの人々の協力だったりコミュニケーションがすごく大事になるので、今からいろんな人と関わりを持ったりとか、新しい知識を吸収しようとしたりとか、そういうことが大事だと思うので、いろんなことに挑戦して吸収していってほしいなと思います。田所研究室は仲が良くてアットホームな研究室です。皆さん待ってます。